引いてもこれよりまで食ったことないって言うからマジでも食います。でもどれくらい食うのかなって。ハエが飛んでる。この前のやつ俺速攻全部食べたよ。なんか1キロくらい送りませんでしたっけ。確か結構送ったっすね。あ、送った俺アスパラ好きだから全部食べた。マジっすか。もう2日3日ぐらいで全部食べちゃったよ。なんかパスタかなんかやってましたよね。そうボリボリ食ってて、俺アスパラ嫌いなんで。そうなの？はい。あ、そうなんだ。もアスパラ嫌いなんですよ。もったいな。やばと思ってめっちゃボリボリ食ってたね。まぶしそう。アスパラ農家の